車になっちゃうんかな。バスも1日ですよ、1日に4回ですね。アキラとの思い出の場所へね、ここで僕自動販売機でジュース買って、ここでね一緒に座って休憩しとったんですよ。でうちの施設があそこに見えるっていう感じですね。長い時、まあさほど保護の犬いない時は1時間ぐらいおったかな、ここに。犬出してから出てね、1時間ぐらいここでゆっくりしてたね。なんていうの、スローライフっていうの、もう時間はたっぷりあるじゃないですか、この辺の人。だからもうね、ずーっと喋ってくれるんですよ。それで仲良くなってんけどね。梅が咲いてきましたね。皆さんのとこはどうですか、梅咲いてきましたね。もう春ですね。まだね、夜が寒いうちは、でも日中はね、もう寒い寒いって言わなくてもいいようになりました。はい、りんちゃんと散歩してます。もうね、夜の、夜中までやってるじゃないですか。だから夜の服装と昼間の服装変えると、昼間が暑うて暑うてね、もういてれないっていう感じで、ちょっとね体調とか気にせなあかん時期ですよね今ね。りんちゃん、りんちゃん、りんちゃん、そっち歩いたらな、動画撮りにくいの。動画撮ってない時やったらええけどな。そうそうそう、反対行こう、反対行こう、こっちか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 、はいはい、ちょっとこっちが歩いて、りんちゃん、こっち、こっち、こっち歩いて、そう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 、はいはいはい、喫茶店、喫茶店も長い間行ってないなぁ。うん、ケンちゃんデキンの喫茶店。ケンちゃんデキンです。ほとんどの子デキンになると思う。ダディソフィーなんか連れてた、もう一瞬でもう、もう全体こんといてって、全体、もうみんなこんといてって言われそうやね。まあね、あそこでお茶飲むのにいいなと思ってうち作ったんですよ、ウッドデッキ。あそこ出てるでしょ、ポコってね。あれ喫茶店行って、いやこれいいやんって言って、でうちもしよう言って帰って、えらい目に遭った。うち広いから、で高いから拾おうとったからね、もうほんと、もうびっくりするぐらいの金額がかかったね。まあやねんけど、まあね、気分転換にこれからの季節ね、ウッドデッキいいんですよ。だからまあまあいいかと思ってんやけど、ほいと斜面利用してるんで、一つフィールドいうわけじゃないけど、30坪ちょっとかなぐらいの広場ができたっていう感じだから、まあそう思えば得したなって思えるんですけど。りんちゃん、ちょっと横いといてください。あなた適当でしょ。ここも長い間工事してる。ここね、なんか川のなんか崩れんようにせんかな、なんかすごい大掛かりなことやってます。ここ畑やってんけどね、畑の人が貸してる言っとった。こういう車止めたり材料置くのに砂とかね、ブロックとか置いてるでしょ、そういうの置くように貸してるけど、農地やから次もっと戻んかなと思うけどね、農地やと思うけど、まだ雑種地にこんなんで変えてへんと思う。
多分のうちですよ。もう戻らないですよ、これ。雑誌金変えたのかな。あ、ひんやりする、ここ気持ちいいわ。川なんでね、下川見える、こっち行こう、いいじゃん。こっち工事してるね、こっち、こんな工事です、で、この川がすごいね、空気冷やしてくれるみたいで、こっから風がうち上がってくるんですよ、ガーッと。だからね、夏めちゃくちゃ涼しいんですよ。あのね、夏場ってあんまりいい風吹かないじゃないですか。で、盆過ぎにちょうど方角を追ってね、その風が来るんですよ。だから盆過ぎたらうちは結構涼しい。で、9月入ったらもう寒い。ヒーターかけるときはもうね、もう9月入ると、はいはいはい、りんちゃん、このね、ゆっくり上がる坂、これ答えるんですよ。自転車嫌な坂やね、これ。自転車ずーっと上がるから。うちね、全部斜面なんで、上がってるか下がってるかなんですよ。平らな道が少ない。だから、ほんとね、足腰鍛えるのにちょうどいい。もう年やからね、運動するのにちょうどいいとこですね。唯一平らなとこはうちの裏やね。畑とか田んぼあるんで、あそこが唯一平ら。あとは全部斜面やね。ここらの人とか自転車は辛いから、ほんとね、車になっちゃうんかな。バスも1日に4回ですね。いいじゃん、車とかね、そういうの来たらね、僕にペチャってひっつくんですよ。ぴったしひっつくか、後ろに行く。僕の犬来てもそうかな。犬来て吠えられたら僕の後ろ行くよね。うん、前に出ないですね。前に出たらじーっと見てるかな。で、リンって呼んだったら、うん、後ろ行きますね。だいたいそういう風に教えてきたから、後ろ行けっていう感じで、だから後ろに、大抵後ろやね、犬来たら。アキラと、アキラとの思い出の場所へね。ここで僕自動販売機でジュース買って、ここでね、一緒に座って休憩しとったんですよ。で、うちの施設があそこに見えるっていう感じですね。長い時、まあさほど午後の犬いない時は1時間ぐらいおったかな、ここに。犬出してから出てね、1時間ぐらいここでゆっくりしてたね。寒い日はね、アキラは帰りたがれへんけど、僕帰りたがるから、とっとと帰ってきたけど、でも1日1回、絶対立ち寄っとったもんね、ここにね。懐かしいです。はい。今日はええわ、気持ちいい、散歩がほんと気持ちいい感じです。いいでしょう。僕は初めて来た時ね、もうなんてとこ来てもうたんやと思って、もうコンビニ行くのも10分ちょっと車乗らんとコンビニないし、もうめっちゃ不便やし、夜暗くなったら人歩いてへんし、街灯少ないし、なんて何にもできへんやん、ここって思いました。初め来た時。それで、
会う人会う人ね、犬連れてるから犬好きな人とかは声かけてくださるんですけど、なんていうの、スローライフっていうの、もう時間はたっぷりあるじゃないですか、この辺の人。だからもうね、ずーっと喋ってくれるんですよ。それで仲良くなってんけどね、みんな皆さんとね。でも本当いつ帰れんのっていうぐらい喋ってくれてましたね。で、僕見つけたら呼んでくださって、野菜とかね、スイカとか、夏やったらスイカ持って帰りとか言って、でね、白菜これとか言って大きな野菜もらうんですよ。でも犬連れてるからそれ丸々もうってもう抱えなあかんじゃないですか。ほんだ抱えて犬連れて散歩してましたね。まあまあまあっていう感じで、そういうこと結構ありましたよ。で、玉ねぎとかも、玉ねぎすぐ抜いてくれるんですよ、パッパッパッとね。でこれ持って帰り言うて束でくれるんですよ。ほんだ持たれへんそういうの結構ありました。おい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 って袋も何もないのにって思って、そういうのとかありましたね。でそれでちょっと持って帰るのに苦労してたら、施設の門まで入ったとすぐできるようになったんですよ。まだ来る前からね、来る前からよく配達ねしてくれるようになる、なったんですよ。前置いといたるわ言って、ほんで助かったけどねそれ分かってこっちから言えないじゃないですかだからもうほんまにありがたいことやねんけど、今じゃなくてっていう感じやったね。またそれもええ思い出ですね。まあそんな感じで、こう何ちゅうの、親しくさせてもらうまでにやっぱり2年ぐらいかかったね。誰やから始まるじゃないですか。で犬とかねやってて何をやりだしたんやとか分からんじゃないですか。だから結構それでね、警戒いうかね、されてました。ほんでウッドデッキ作った時に看板つけたんですよ。そしたらもう来たんでも分かるじゃないですか。それでちょっとイメージアップしたかな。もう今じゃね、もう地域に溶け込んでるまではいけへんけど、気使わんでいいようにぐらいまではなってるんで、いいんですが、やっぱり初めの時はちょっとこれなーって思いましたよ。で都会っ子じゃなかったけどね、え不便のない生活してたじゃないですか。それがいきなり不便やし、これになったら何もやることないみたいな感じでね。で友達らとご飯食べに行こうかって言っても、代行がバカほど高いからもう行かなくなったんですよ。こんな感じでね、ほんといろいろ生活がガラッと変わりましたね、こう見たら。